第2列王記7章3節から10節まで、열왕기하7장3절부터10절말씀입니다。主と共に喜び立ち上がろうというタイトルです。주님과함께기쁘게일어서자라는タイトル입니다。今週のメッセージは、이번メッセージ는第2列王記7章からです。열왕기하7장에서의말씀입니다。今日の聖書には오늘말씀에는4人のサラートに侵された人々が登場します。나병환자4사람이등장합니다。今日は彼らの歩みを見ながら祝福のメッセージを受けることを願います。오늘은그들의나삶그들의발걸음을보면서함께말씀을나누겠습니다。まずはじめに먼저今日のこの聖書に書かれている内容がどんな内容であるのかを簡単に確認したいと思います。오늘기록된이내용이어떠한내용인지간단하게설명을드립니다。まず3節を見れば먼저3절을본다면4人のツラートに侵された人々が나병환자4사람이町の門の入り口にいたということです。성문어기에있었다라는것입니다。町の門の入り口と書かれてありますけど、성문어기라고기록되어있는데、ここは町の内側ではなく町の外側です。이것은성그성문의밖에그마을의바깥에있는그문입니다。町の中にいるんじゃなくて彼らは町の外にいます。그성안에있는것이아니라성문밖에있었다는것입니다。ツラートという病気にかかってしまうと、나병환자가들면되면その人がツラートという病気だということが分かってしまうと、그사람이나병환자라는것을알게되면、その人は、그사람은、町の中に住むことができずに外に追い出されてそこで隔離されてしまいます。성안에서사는것이아니라성밖에나아가서격리되어살게됩니다。なぜならこの病気は感染してしまう病気だからです。왜냐면이병은感染이되기때문입니다。もう一度3節を見れば、다시한번3절을본다면、4人のツラート患者がこのようにいます。나병환자네사람이이렇게말합니다。私はどうして死ぬまでここに座って待っていなければならないのか。어찌하여여기앉아서죽기를기다리랴。彼らは知っているんですね。그들은알고있습니다。私たちは、우리들은このところによって여기에서死ぬまで一生この場所に座っていなければならない。죽기까지죽을때까지여기에계속앉이렇게앉아있어야된다。この病によって이병으로인해서死ぬまで죽을때까지一生町に入ることが許されずに계속해서성으로들어가는것이허락되지못하고가족と生活することも許されずに가족과함께생활하는것도허락되지못하고仕事することも許されずに일하는것도허락지못합니다。美味しい食事をすることもできずに맛있는음식을먹는것도허락되지않습니다。ただ私たちはこの場所に座って死を待つのみであるということ。여기이렇게앉아서죽기를기다리는것。サラートに侵されてしまったということによって、나병환자로인해서、彼らは、그들은、人として持つことができる当然の権利をすべて失ってしまう。사람으로부터가져야될당연한그권리를잃게되었습니다。これから先、彼らの人生に何の希望もありません。이제부터의삶、그들에게는아무소망이없습니다。何の楽しみもないです。아무즐거움도없습니다。哀れな人生。정말불쌍한삶。本当に虚しい人生です。정말허무함을느끼는삶입니다。彼らはこれからも生きる希望を完全に失ってしまうということです。그들은이제부터살아갈그소망을잃었습니다。4節を見れば、4절을본다면、彼らはこのように考えます。그들은이렇게생각합니다。このままこの場所で座っていても死んでしまうだけです。그냥여기에서앉아있어도굶주림으로죽을뿐이다。もし私たちが勇気を持って町に入ろうとしても、만약우리가용기를가지고그성으로간다고해도、町の中は今飢饉に襲われていて食べるものもない。성읍에는굶주림으로아무것도먹을것이없다。私たちは町に入っても死んでしまうし、우리는성읍으로들어간다해도、またこのまま座っていてもただ死を待つだけ。그리고그냥여기앉아있을지라도죽을뿐이다。どうしても死ぬだけ。어찌어떻게하든죽을것이다。そうであるならば、그렇다면、敵の国であるアラブの陣営に入り込もうじゃないかって考えるんです。저긴그아람군대로들어가자라는것입니다。もしかしたらアラブの陣営は私たちに憐れみを持って私たちを生かしてくださるかもしれないと考えた。혹시라도그들이우리를불쌍히여기고살려둘수있을것이다。いや、もしかしたら入った瞬間に殺されるかもしれない。아니면죽을것이다。どちらにしても私たちは死を待つだけの身であるがゆえに。어느쪽이든우리들은죽을뿐이요죽을뿐이니이마この時に지금이때아람의진영에に飛び込んでいこうじゃないか。아람군대로항복하자。一つの賭けを彼らは行うわけですよね。한가지그들은한가지내기를겁니다。아람의国から憐れみを受けるかもしれない。その少しの希望を持って彼らは아람의진영へと向かっていくんです。아람군대가살려두면살것이라는그한가지힘소망으로들어가게됩니다。彼らは立ち上がって向かっていきます。그들은일어서서향해나아갑니다。そうすると
と不思議なことが起こりました。그리할때不思불가불가사한것이이상한일이일어났습니다。5節です。5절입니다。ここを見れば。여기를본다면。彼らは。그들은。アラムの陣営の端まで来たんですけど。アラム진으로들어왔습니다。彼らがそこに着くと。그때진영에들어왔そこには誰もいなかった。그때는그곳에아무도없었다는것입니다。アラムの国は、アラム나라는イスラエルとの戦いのために、イスラエルがエクサムル多くのアラムの国の戦士たちが待機している状態だったんです。많은アラム軍대사람들이대기하고있는상황이었습니다。彼らは想像していたのは、彼らがアラムの陣営に行くときもう戦士たちがもう武器を持って、その戦いの準備しているそれをイメージしていたんです。그들의アラム軍대를들어갈때많은アラム軍대사람병사들이자신을武器を持って準備하고있을것이라는상상이었습니다。しかし、하지만そこには誰もいなかったというんです。거기에는아무도없었다는것입니다。誰もいなかった。아무도없었습니다。何が起こったのか。어떠한일이일어났는가。6節ですね。6절을봅니다。なぜそこに誰もいなかったのか。왜거기에아무도없었는가。それは主が不思議なことをされたからなんです。주님께서이상한일을일으키셨기때문입니다。6절을見れば。6절을본다면。主がアラムの陣営に戦車の響き、馬の稲垣。大軍勢の騒ぎを聞かせられたわけです。주께서아람군대로병거소리와말소리와큰군대의소리를듣게하셨으므로実際にはそのようなことなかったんです。실제는그런일이없었습니다。戦車の響きも馬の稲垣も大軍勢の騒ぎも実際は何もなかったんです。병거소리도말소리도큰군대소리도실제는없었습니다。しかしアラムの軍勢にそのように聞こえたんです。하지만아람군대에그것을그소리를듣게하셨습니다。主がそのようにされたということです。주님께서행하셨다는것입니다。そこでアラムはアラム사람은イスラエルが連合を組んで私たちを今攻めに来てるんだって考えたんです。イスラエル王이다른나라와연합을해서우리를우리를우리에게오게하여있다라고생각했습니다。もうそのように感じがしたんです。그렇게생각했습니다。そして彼らは恐れてその場所から逃げ去っていくという。그리고그들은그것을두려워하고목숨을위하여도망하였다라고기록되었습니다。主の不思議な導きです。주님의불가사의한인도하심입니다。主の不思議な導きによって、주님의인도하심으로この4人のサラータの患者たちは、이나병환자네사람은誰もいなくなってしまった陣営の中に入っていくことです。아무도없는그진영안으로들어갔습니다。8節ですね。8절입니다。8節を見れば、8절을본다면、彼らは、그들은誰もいなくなった陣営に入ってそこで食べたり飲んだりするんです。아무도없는그곳에서그진영안에서먹고마시고를합니다。またそこから銀や金や衣服をすべて自分のものとして取り出します。그리고은과금과의복을가지고가서감춥니다。彼らにとって、그들에게있어서夢のような生活が行われているわけです。꿈같은생활이이루어지고있습니다。もう好きなだけ食べて、자기마음대로먹고、好きなだけ飲んで、마시고、銀や金や衣服も自分の好きなだけ手にすることができる。은과금과의복자기가원하는대로가지게됩니다。もうこんな生活彼らにとって夢のような生活でした。이러한삶은그들에게있어서꿈같은삶입니다。もう自由に食べて、정말자유롭게먹고、마시고、自由に何でも着ることができて、자유롭게뭐든지입고、そんな生活は私の人生の中でこれからもう二度とないと彼ら考えています。그러한삶은자신의삶속에서두번다시없을것이라생각했습니다。しかしここで、하지만여기서、彼らにとってこの夢のような生活が実現されます。그들에게있어서꿈같은삶이실화되었습니다。9절ですね。9절입니다。そんな好きなだけ食べてる彼らですけど、그렇게먹고마시고했던그들이지만、彼らはこのように言います。그들이서로이렇게말합니다。私たちのしていること正しくないな。우리가이렇게해서는안되겠구나。今日は良い幸せの日なのに、私たちは今ためらっているんだな。오늘은아름다운소식이있는날이거는우리가침묵하고있구나。もし明け方まで待っていたら、私たちは必ず罰せられてしまうということ。만일밝은아침까지기다리면우리가뭐를받을지요。どういう意味か。어떤의미입니까。今このアラムの陣営がこの場所から完全にいなくなってしまったということを今すぐイスラエルに帰って知らせなきゃならないということ。아람진의아람사람들이없어졌음을이바로이스라엘로가서알려야된다라는것입니다。주세종이르바。십자를본다면。彼らは実際そのように行います。그들은실제로그대로행합니다。이스라엘に帰ります。이스라엘로돌아갔습니다。アラムの陣営にはもう誰もいなくなっているということを告げます。아람진에는아무도없음을알려주셨습니다。攻めるなら今だとイスラエルに告げます。攻撃한다면지금이라고말하는것입니다。その結果、그결果、イスラエルはアラムの陣営を奪い取ります。이스라엘은아람의그진영을빼앗습니다。勝利へと導かれます。승리로이끌어집니다。これが이것이今日の聖書に登場する内容です。오늘성경에등장하는내용입니다。이스라엘과이스라엘이아람に勝利するために아람에게승리하기위해서4人のツラート患者が用いられたと。네명의나병환자가쓰임을받았다는것입니다。今日この内容から오늘여기에서もうたくさんのメッセージありますけど많은메시지가있지만2つのことを受けたいと願います。두가지메시지를함께받고싶습니다。
第1番目です。첫번째입니다。이스라엘과아람이승리するために。이스라엘이아람에게승리하기위해。감사마가모치이라れた人が。하나님께서쓰신사람은。最も惨めな立場にいた死を待つだけの人々であったということです。굉장히불쌍했던죽음을기다리고있었던그런사람들이었습니다。死に向かってまっすぐに向かっているそんな人々であったということ。죽음을향해서나아가고있던그런자였던것입니다。4人のザラドに侵されていた人々が。나병환자네사람。이스라엘が救われるために、イスラエル구원받기위해、이스라엘という国全体が救われるために、イスラエル나라모두가구원받기위해、まず初めに、먼저、彼らが救いの恵みを受けるんです。그들이나병환자네사람이구원을입었습니다。이스라엘が救われるきっかけとなるのがこの4人のザラド患者であったと。イスラエルへ구원이이루어지기위해서필요쓰신것은이나병환자네사람이었다는것입니다。神様は、하나님께서는この4人の患者たちが行った決断に働きます。이나병환자이네사람이행했던그결계決断に働きます。나아갔던그 결단에인도하셨습니다。그決断に働かれる결단에역사하셨습니다。彼らが하나님께서立ち上がって그들이일어나서아람의진영に向かうという아람진영으로향하는そのような大きな彼らの決断の中に主が働かれるんです。그런큰결단안에주님께서역사하셨습니다。もしかしたら彼らは어쩌면그들은아람의진영に入った瞬間にその場で殺されてしまうかもしれない。아람진영안에들어가는순간바로죽을수도있습니다。この4人の決断は이네명의결단命の保証少しもない決断です。생명의보장이없는조금도없는그런결단입니다。しかしその彼らの決断の中に神様が働いています。하지만그런그들의결단안에주님께서는역사하셨습니다。彼らがイスラエルが救われるための始めとなったんです。하나님께서이스라엘을구원받기위한그첫순간이되었습니다。イスラエルの救いの元へと彼らがなったんです。이스라엘의구원의근원이되었습니다。まず彼らに먼저그들에게이스라엘の救いを知らせて이스라엘의구원을전하고そして彼らを通してイスラエル全体が救われるということが行われるんです。그리고그들을통해서이스라엘전체가구원받는일이이루어집니다。今日私たち感謝するんです。오늘우리가감사합니다。私たち本来우리는본래罪によって死の道へとまっすぐ向かっていた存在であったんです。죄로인해서죽음을향해서곧장나아갔던존재였습니다。この4人のつらと患者たちのようにいい내한내나병환자내사람과같이私たちも本来は死を待つだけの虚しい人生본래는죽음을기다리는그러한허무한この世の中でどれだけ派手に生きてたとしても아무리이세상에서화려하게살았다결국は死を迎えるだけの虚しい人生죽음을기다리는그런삶이었습니다。罪人であるがゆえに、죄인이기에、神様の裁きを受けなければならなかった人生。하나님의심판을받아야될삶。神様の怒りを受けなければならなかった人生。하나님의진노를받아야될삶。私たちはそんな存在だった。우리는그러한삶을존재했습니다。ローマ3章23節読んでいます。ローマ서3장23절말씀보겠습니다。ローマ3章23節。ローマ서3장23절입니다。すべての人は罪を犯したので、神からの栄誉を受けることができず。모든사람이죄를범하였으며하나님의영광에이르지못하더니성경에서말합니다すべての人は罪を犯した모든사람들은죄를지었으며私たちは罪人だったんです우리가죄인이었습니다罪人であったと私たちは知らなかったかもしれませんけど죄인이었다는것을우리는알지못했을지몰라도いやもしかしたら크리스찬である今も私たちは罪人であるということを知らずに生きているかもしれません。지금크리스찬인우리들또한죄인이라는것을알지못할수있습니다。今も罪の中に生きて。지금도죄가운데。過ぎた日々の中でどれだけ神様を苦しめるような行いを私たちが行ってきたことか。지난한주동안하나님을아프게하는얼마아프다아프게하는일을얼마나지었는지。神様の心を苦しめる歩みを私たちがどれだけ行ってきたのかということも私たちは知らずに今まで生きてきた。하나님의마음을아프게했던일을지금도알지못한채살고있을지모릅니다。私たちは罪人。우리는죄인이었습니다知っていながらたくさんの罪を犯して알고있으면서도많은죄를지었습니다また罪であるとも気づかずに그리고죄라는것을또한깨닫지못하고今神様が苦しんで心痛めておられるということも知らずに지금죄로인해서하나님께서아파하고계심을깨닫지도못합니다私たちは多くの罪を犯す存在として生きているんです그러한많은죄를짓는자로살고있습니다そんな私たちは그러한우리들은本来神様から罰を受けなきゃならない存在として生きているんです本来주님으로부터진노를받아야될그러한존재였습니다시편89편30절から32절です시편89편30절에서32절입니다시편89편30절から32절もしその子孫が私の教えを捨て私の定めのうちを歩かないならばまたもし彼らが私の掟を破り私の命令を守らないならば私は杖を持って彼らの尊貴の罪を
無知を持って彼らの咎を罰しよう。만일자손이내법을버리며내규례들을행하지아니하며내율례를깨뜨리며내계명을지키지아니하면내가해초리로그들의죄를다스리며채찍으로그들의죄악을벌하리로다私たちは罰を受けるべき存在として生きていました。우리는벌을받아야될그런존재로살았습니다。死というものに向かってまっすぐに生きている存在でありました。죽음을향해서곧장나아가는그런존재였습니다。しかしそんな私たちに、하지만그런우리에게主の恵みが注がれたと聖書は教えます。주님의은혜가부어졌다고성경에서말합니다。89편시편89편33절부터34절말씀입니다。しかし私は恵みを彼からもぎ取らず、私の真実を偽らない。私は私の契約を破らない。唇から出たことを私は変えない。アメン。그러나나의인자함을그에게서다거두지아니하며나의성실함도폐하지아니하며내언약을깨뜨리지아니하고내입술에서낸것은변하지아니하리로다主は私から恵みをもぎ取らなかった。주님께서는나에게서주님의그은혜를거두지아니하셨습니다。主の真実に偽りはなかった。주님의진실하심에거짓이없었습니다。主が一度語られた契約、約束、御言葉は決して破られることはない、変わることはなかった。주님께서하신주님의율례、주님의말씀은결코변하지않았습니다。主の恵みは、주님의은혜는罪人として生きていた私たちに今も変わらなく注がれていた。죄인으로살았던우리에게아직도변함없이부어주고있습니다。注がれるはずのないものに主の恵みは今この瞬間も注がれている。부어질이유가없었던우리에게아직도주님의은혜는부어주고있습니다。私たちは信じるものであると言いながらも、믿는자라고말하면서도、いまだに罪の中を生きてしまう。愚かな存在지금도제안에서제안으로나아가는그런어리석은자입니다。私たちは聖書の言葉を知っています。우리는성경말씀을합니다。聖霊を悲しませてはならないって聖書で教えます。성령을슬프게하지말라라고성경에서말합니다。しかし過ぎた1週間の中で一緒に私と一緒に住んでいてくださっている聖霊様をどれだけ悲しませたか。하지만우리와함께하신성령님을우리가얼마나슬프게했는지。頭では律法を知っていながら。머리로는율법을알면서。たくさんの御言葉を知っていながら、많은말씀을알면서도、たくさん聖書を勉強したんですけど、많은성경공부도했지만、主の存在おられることを知っているんですけど、주님의함께하심을그존재를알고있지만、私たちは、우리는、いつも、언제나、不義に対して私たち自身を捧げてしまう。불의에대해서내자신을드렸습니다。そんな惨めな存在です。그런어리석은자였습니다。しかし神様は、하지만하나님은、私たちにいつまでも。いつまでも真実を持って私たちに臨んでくださるということ。우리에게언제나진실하심으로임해주십니다。私たちを愛するというこの御言葉は決して偽りではないという。우리를사랑한다는주님의말씀은결코거짓이아닙니다。私たちを救われるというこの御言葉に偽りは一切ないということ。우리를구원하겠다는그말씀에거짓은하나도없습니다。イエスキリストを信じる者は救われるというこの御言葉に絶対嘘はないということ。예수를믿으라그리하면구원을받으리라라는그말씀에거짓이없습니다。いつも私たちは언제나우리는主に対して不真実なものなんですけど。진실하지못한자이지만。しかし神様は하지만하나님은いつまでも私たちに真実でいてください。언제나우리에게진실하심으로함께하십니다。今も지금도私たちに目を止めて우리에게눈을두시고私たちを通して우리를통해서あなたを通して당신을통해서주의栄光を表すことを願われている드러내기를원하십니다この地に救いが起こることを이땅에구원이일어나기この全地の世界のリバイバルのために이모든온세상의부흥을위해서ここにいる私たちを通して이자리에있는우리를통해それを그것을이루고자하십니다아브라함이与えられた祝福がここにいるあなたの祝福であると神様が語ってください아브라함에게허락하신그축복이지금당신에게허락되었다라고말씀하십니다創世記12章1節から3節創世記12章1절부터3절말씀입니다創世記12章1節から3節아브라함이語られた主の約束の御言葉です아브라함이향하신주님의약속의말씀입니다主は아브라함이仰せられたあなたはあなたの生まれ故郷、あなたの父の家を出て、私が示す地へ行きなさい。そうすれば私はあなたを大いなる国民とし、あなたを祝福し、あなたの名を大いなるものとしよう。あなたの名は祝福となる。あなたを祝福する者を私は祝福し、あなたを呪う者を私は呪う。地上のすべての民族はあなたによって祝福される。アメン。여호와께서아브라함에게이르시되너는너의고향과친척과아버지의집을떠나내가내게보여줄땅으로가라
내가너로큰민족을이루고내게복을주어내이름을창대하게하리니너는복이될지라너를축복하는자에게는내가복을내리고너를저주하는자에게는내가저주하리니땅의모든족속이너로말미암아복을얻을것이라하신지라主は私たちを祝福の始めとしてくださる。주님께서는우리를축복의근원으로삼아주셨습니다。弱くて惨めな存在である私たちを通して。약하고어리석은우리를통해서。すべての民族が祝福されることのためにあなた一人一人を用いる。모든족속이축복받기위해서당신한사람을사용하십니다。これが神様の御心なんです。하나님의뜻입니다。私の目にはあなたは高価でたとい私はあなたを愛している。내눈에내가보배롭고존귀하다내가너를사랑하였은즉現実は弱いんです。現実は足りないんです。現実は不足。現実は未だに神様の期待に応えることのできない、いつまでも変わらない罪人なんです。現実は主님의뜻에아직도응할수없는그런어리석고부족한자입니다。パウロはこのように告白します。こんな惨めな私を誰が救うことができるんだろうか。이렇게미련하고어리석한나를누가구원하시는가。こんな罪に弱い惨めな存在である私を誰が救うことできるんだろうか。이렇게죄있고어리석한나를누가구원할것인가。パウロの告白です。パウロ의고백입니다。しかし。神の目から見るときにあなたは高価で尊い。하나님눈에서볼때그당신은너무나도보배롭고존귀합니다。あなたは神様の目から見るときに宝物のような存在。당신은하나님께서보시기에보물같은존재입니다。あなたは당신은私の栄光を表すものだ。나의영광을드러낼자다라고말씀하십니다。あなたがダメだということ。당신이아니면안된다는것입니다。4人の惨めなこの人生を生きていたツラートの人々が。이나병환자이네사람어리어정말불쌍한삶을살고있었던이나병환자는이스라엘의구원의처음이되었대요이스라엘의구원의첫처음이되었듯이ここにいる私たちがいざ는우리가전세계의구원의始めと전세계부흥의처음이될것입니다まず先に私たちが救われて選ばれて먼저구원받고먼저우리가구원을입었습니다私たちを通して택함을입었습니다우리를통해서栄光がこの地上に영광이이지역에드러날것입니다そうであるならば그렇다면そうであるならば그렇다면今日私たちは決断する오늘우리들도결단해야됩니다この4人のサラート患者たちのように이나병환자네사람처럼今日私たちは決断して立ち上がるんです우리가결단하고일어서는것입니다主のために주님을위해서主のために주님을위해서私たちに何ができますか우리가무엇을할수있겠습니까この地上に이지상에神の国がもたらされていくことのために私たちができることは何ですか하나님의나라가임하기위해서우리가할수있는것이무엇입니까今日私たちは決断して立ち上がらなければならない内容は何ですか우리가오늘결단하고일어서야될내용이무엇입니까今日私たちが오늘우리가もう一度決断して立ち上がる時に다시한번결단하고일어설때海の水が二つに分かれる奇跡を体験する그강이두개로나누어지는그체험을하게될것입니다水が葡萄酒に変わる奇跡を体験する물이포도주로변하는그체험도있을것입니다ペドロがあの湖の上を歩くというそのような奇跡を体験するようになるペドロが그호수를걷는그기적이일어날것입니다今日私たちが信仰で決断して立ち上がる時に우리가믿음으로결단하고일어날때私たちを通して神の栄光が表されるその御業が表されるという우리를통해서하나님의영광이드러나는그영광이드러나게될것입니다私たちは今日信じて決断して立ち上がる오늘믿고결단하고일어나는것입니다何もしなきゃ何も起こらないです아무것도하지않으면아무것도しかし私たちが信仰で立ち上がるならば하지만우리가믿음으로일어난다면一歩足を前に踏み出すならば한발믿음으로앞으로내딛는다면そこから御業が起こされていくんです거기서부터기적은일어납니다座っているだけではダメで그냥앉아있으면안됩니다考えているだけではダメで생각하고있으면すでに恵みが注がれている私たちは벌써은혜입은우리들은今主を見上げて立ち上がって前進するべきだ주님을바라보고일어나전진해야된다この地のリバイバルのために御国建設のために하나님의나라의건설을위해私たちをもう一度決心して立ち上がるんです우리が다시한번결심하고일어서는것입니다アーサー先生の集会水曜日行われましたアーサー목사님의그집회가수요일있었습니다彼のメッセージを通して学んだことこれでした그의말씀을통해서배운것은이것이었습니다아사선생가아사목자님께서신고를결단하시되믿음으로결단하고十字架を担いで십자가를짊어지고일어서기시작했을때彼が初めて그가この十字架を担いで日本全国を歩き始めたのが40歳の時だった처음십자가를메고일본을걸었을때가40살이었다고합니다十字架を担いで歩き始めたんですけど십자가를짊어지고걸었습니다その時に元ヤクザの人々が次から次へとその場所に集まってきております원래ヤクザ였던그사람들이계속해서모여졌습니다その人々が集まってやがてミッションバラバという伝道集団ができて、그들이모여서미션바라바라는전도집회전도모임이허락되었습니다で、その元ヤクザの方々を通して、
아그런원래야쿠자였던그사람이통해서마私の父も含めて저희아버지또한포함해서今現在지금현재闇の世界で生きている人々多くの人々に福音が伝えられている黑暗의산에그많은사람들에게지금복음이전해지고있습니다一人の人한사람一人の信仰者한사람의믿음의사람아사호란도가立ち上がった아사호란도가일어섬으로今偉大な主の栄光が日本各地で行われている지금주님의영광이여러일본의여러각지에서일어나고야쿠자가救われる宮坂야쿠자가구원받는역사가일어나고暴走族が救われる宮坂폭력조직이일어나는구원받는역사薬を売って生きている人が救われる宮坂がなされている마약을하는자들이구원받는역사体を売って生きている女性たちが救われている몸을파는그여자들이구원받는그もっとヤクザの牧師であるがゆえにそういうところに行かなければならない人が救われている元ヤクザの牧師であるがゆえに원래ヤクザ였던그목사가そういう人であるがゆえに救われる人が起こされている그런사람이기에그많은그런사람들이또한구원을받습니다私じゃダメで저는안됩니다そういう経験をした人じゃなきゃできない働きがあるということですね그런경험을하지못하지않은사그런경험을한사람이기에일어나는것입니다私たちの生きてきた人生に無駄はないです우리들의삶속에헛된것은아무것도없습니다神と出会う時に하나님과만날때私たちの今までの人生すべては益にかえ우리들의이때까지의삶모든것은유익하게선으로이루어집니다아사先生立ち上がった時に아사목사님께서일어섰을때その宮坂がなされた그역사가일어났습니다私たちも우리들도立ち上がりましょう일어납시다主のために주님을위해서今この時지금이때何かをしなきゃならないです무언가를해야될때입니다どんな小さなことでもよいです정말작은것이라도괜찮습니다もう아사先生を真似する必要はなくて아사목사님의흉내를낼필요는없습니다十字架担いで歩かなきゃならないそんなことじゃない십자가를짊어지고걸어야되나그렇지않습니다もう何か人の目に見立つ大きなことをする必要もなくて사람들눈에띄는그런큰것이아닙니다今主のために私ができることは何か지금주님을위해서내가할수있는것은무엇인가それが何かを考えて그것이무엇인지를묵상하며今決断し立ち上がって지금결단하며일어서는것입니다실행으로옮기는것입니다조용히가만히앉아있어도아무것도일어나지않습니다주님을위해서일어서는여러분되시기를주님의이름으로축복합니다또한가지메시지입니다주와우리たちが喜びに満ち溢れる人生を生きることを願っておられる方です주님께서는우리가기쁨에넘치는삶을지내시기를바라시는분이십니다4人のその後に犯された彼らは나병환자인네사람은死を待つだけの本当に無駄しい人生を彼ら生きていました죽음을기다리는그런정말허무함을느끼는그런삶을지냈습니다彼らの人生の中に喜びとかっていう言葉はもうなかったでしょうね그들의삶속에기쁨이라는것은없었을것입니다ただ無駄しい정말허무하다아疲れた정말힘들다俺は病気だ나는병이다俺は雷病だ나는나병환자다아辛かっただ나는나병환자다もう朝起きても夜寝るまでずっとそればっかり目想してる아침부터밤까지계속해서그것을묵상했을것입니다もう生きてる目的が何もない사는그목적이아무것도없는うちらは本当に死を待つだけの人生もうそればっかり정말우리는죽음만기다리는삶이구나病気になった人そうだと思いますね。病気든사람들그랬을것이고もう突然癌だったらね。갑자기암이들린다면。朝起きてから夜寝るまで俺は癌だ。아침부터밤까지나는암이다。癌になってしまった。나는암이되었구나。癌ばっかり目想する。암만을암이걸린것만을묵상할것입니다。しかしそんな彼らにも。하지만그런그들에게도。救いの喜びが訪れた。구원의소식이임했습니다。彼らが決断して立ち上がって歩き始めて行く時に。그들이결단하고일어서서나아가기시작할때。彼らは主の勝利を体験する그들은주님의승리를체험하게되었습니다今まで体験することのできなかったような이때까지체험할수없었던그런기쁨もう二度とこんな喜びは私たちの人生に訪れないと言って諦めていた나에게는두번다시이런기쁨이없을것이다라고포기했던삶しかし하지만主の恵みと憐れみによって주님의극렬하신과彼らの人生の中に喜びがもう一度回復して그들의삶속에기쁨이회복되었습니다生きる希望が回復されて그리고살아야될그희망이소망이주のためにイスラエルを救うために用いられるというそんな偉大な働きのためにイスラエルを救うために구원이스라엘구원을위해서쓰임받는그런삶으로변화되었습니다미치아그리로진세를이기는것도아니기는것도가해라기쁨이넘치는삶으로변화되었습니다
これが主の御心であると信じるんです。이것이주님의뜻임을믿습니다。主の御心は、주님의뜻은、あなたがいつまでも悲しみながら生きることではない。당신이언제까지나슬퍼하면서사는것이아닙니다。あなたがいつまでも苦しみながら下を向いて、もう人生終わったみたいな顔して生きることではない。당신이언제나괴로운가운데인생이끝난것같이사는것이아닙니다。主の御心は、주님의뜻은、あなたがいつも喜びの中を生きること。당신이언제나기쁜가운데사는것。日々あなたが喜んで生きること。매일매일당신이기뻐하는것。これが主の願われる。이것이주님께서바라시는것이면감사합니다필립4장4절필립보서4장4절말씀보겠습니다자一緒に読んでみます함께읽어보겠습니다いつも主にあって喜びなさいもう一度言います喜びなさい아멘같이읽겠습니다시작주안에서항상기뻐하라내가다시말하노니기뻐하라아멘主は語られます。主님께서말씀하십니다。喜びなさい。기뻐하라。もう一度言います。喜びなさい。다시한번말하노니기뻐하라。別の聖書箇所では。다른성경말씀에는。いつも喜びなさい。언제나기뻐하라。第一テサロニケですね。항상기뻐하라。いつも。テサロニが말씀입니다。항상기뻐하라。私たちが喜びの中で生きることこそ主が私たちに願っていること。우리가기쁨안에서살아가는것그것이진실로주님께서바라시는일입니다。実際現実を見れば。실제현실을본다면。喜ぶことのできない状況がたくさん。기뻐할수없는그런상황이많이있는가운데우리가어떻게해서기쁨의삶을살아갈수있는가우리가마지막으로그것을묵상하고싶습니다어떻게기뻐하라고말씀하시는가주안에서기뻐하라すなわち바로主が喜びの基本です주님께서기쁨의기본입니다主がおられるから주님께서가시기에主が守ってください주님께서지켜주시기에何よりも무엇보다私たちは우리는今主によって救われたんですから주님에의해서구원을입었습니다永遠の命という約束が与えられているんですから영생이라는그약속이허락되었습니다だから私たちは喜ぶことができるんです그렇기에우리는기뻐할수있습니다私たちは우리는目の前にある問題を黙想して生きることではないです눈앞에보이는그문제를묵상하고사는것이아닙니다確かに目の前にある問題は大きな問題であるかもしれません。확실하게눈앞에보이는그문제는클것입니다。もう私たちの力、経験、知恵によってはどうすることもできない問題であるかもしれません。우리들의능력、知恵、그경험으로서는어떻게뛰어넘을수없는문제입니다。そういう問題、皆様の人生の中にも必ずあると思います。그런문제가여러분삶속에도반드시있습니다。もちろん私の人生の中にもあります。물론제삶속에도있습니다。しかし私たちは、하지만우리는その問題よりも大きなお方を見なくならないんです。그문제보다더크신주님을보아야됩니다。人生に起こるどんな問題よりもはるかに超えて大いなるお方である主を見なければならないんです。인생의문제보다훨씬크신주님을바라봐야됩니다。天地万物を創造されたそのお方を見なきゃならない。천지만물을지신그분을바라보는것입니다。全知全能であるそのお方を私たちは見上げなきゃならない。전지전능하신그분을바라보는것입니다。無から有を生み出すことのできるお方。無에서유를창조하시는분。そのお方を目想し。그분을묵상하시。そのお方を賛美して。그분을찬양하며。そのお方の御前にひざまずく。그분앞에무릎꿇고。現実逃避じゃないです。현실도피가아닙니다。現実は見るんです。현실을바라봅니다。問題があることを見문제가있는것을인정합니다自分ではどうすることもできない本当に大きな悩ましい問題があることを私は認めます자신의힘으로어떻게할수없는고민정말고민하는그런문제가있으면인정합니다しかし同時に하지만동시에私たちは우리는それを乗り越えることのできるお方그것을뛰어넘을수있는분その力の源であるお方主なるお方を見なきゃならないということなんです그것을뛰어넘게하시는분그근원이되는주님을바라봐야된다는것입니다先ほどピリピ4章は좀전에그빌립보서4장은바로가書いた内容です바울이기록한내용입니다彼はどこで書いたかというと牢獄の中で書いた감옥가운데서그빌립보서를썼습니다イエス様の福音を伝える前に牢獄に捕らえられていたそんな状況の中で彼は書いたんです복음을전하는것으로인해서감옥에붙잡혀있는그런상황에서기록했습니다その中で그가운데彼は喜びなさい그는기뻐하라라고말합니다喜びなさい기뻐하라自分が喜ぶこととできない자신이기뻐할수없는もう不平不満しか出てこない불평불만밖에나오なんで俺はこうなるんだとしか考えることもできない왜나는이렇게밖에될수없나라고そんな状況の그런상황彼は人々にメッセージとして喜びなさいって그는사람들에게메시지로기뻐하라라고말합니다喜びなさい기뻐하라そのように語ることができるパロはそんな器だった그렇게말할수있는바울은그런그릇이었습니다それは그것은彼が喜んでいたからですよね그가기뻐하고있었기때문에그가기뻐하고있었기에그는사람들에게기뻐하라라고권면합니니다어떻게해서바울은감옥가운데
죄수로捕らえられているその中で喜ぶことが彼できたのか죄수로붙잡혀있는그가운데그가기뻐할수있었는가その理由그이유는パウロが明確に語っていることじゃないですか パウロ명확하게기록하지는だけどもう聖書を見たらよくわかるんですよね하지만성경을본다면우리는알수있어요パウロはパウロいつもイエス様と一緒にいる人だったんです언제나예수님과함께하는자いつもイエス様を見上げて언제나예수님을바라보고いつも主を礼拝して언제나주님을예배하고ただ主の栄光のために生きる人だったんです영광을위해서살고나아가는자였습니다彼はイエス様から与えられる救いを見て生きる人間だったんです예수님께서살아가신그구원을바라보며살았다今は確かに牢獄にいるんですけど지금은확실하게감옥에있지만今確かに囚人という立場で私は生きてますけど죄수로내가지금살고있지만悩ましい問題の中に私は今いるんですけど고민해야될그런문제가운데있지만しかし主は約束しておられる하지만주님께서는약속하고계십니다後に準備されている栄光に比べるならば今あるその試練は何でもないということ나중에준비되어있으니그영광에비교한다면지금은아무것도아니면比べることのできない後に準備されている栄光が私にはあるんだということ비교할수없는준비된그영광이나에게있음을彼はそれを待ち望んでいた그는그것을기다렸습니다だから喜ぶこと그렇기에기뻐할수있었습니다パウロは바울은牢獄にいる現実の中で否定的なことだけ黙想しないんです감옥에있는그현실그부정적인현실만묵상하지않았습니다彼は否定的と思えるその状況の中でイエス様がその場所にもおられるという現実を見るんです부정적인그상황가운데서예수님이나와함께하심을그현실을봤아그것을묵상했습니다もっと大いなるお方を見るんです더크신분을보았습니다바로와바울은주を見上げて喜びを得ることです주님을바라보며기쁨을얻었습니다問題を見れば문제를보면もう悲しくなるだけです슬퍼질뿐입니다問題を見れば문제를보면もう虚しくて정말허무하고もう逃げたくなって도망치고싶습니다失望して절망하면落ち込んでしまうだけです절망하면떨어집니다しかし私たちは하지만우리들은その中で主を見上げるんです그가운데서주님을바라봅니다主を賛美してください주님을찬양하시기바랍니다主を礼拝してください주님을예배하시기바랍니다そこから私たちの喜びが回復し始めるのです거기서부터우리의기쁨이회복되어집니다あらゆる状況の中で여러상황가운데私たちが主を見上げて生きることができるならば私たちの中に喜びは間違いなく우리가주님을바라보고나아간다면분명히우리들속에기쁨은회복될것입니다問題があることが問題ではないんです문제가있는것이문제가아닙니다問題は主を見上げないことが문제는주님을바라보지않는것이문제입니다24시간주님을見上げること주님을바라보는것24時間幕屋の中で過ごすこと장막가운데가는것それが私の喜びです그것이나의기쁨이됩니다これが皆様の祝福喜びになることを心から여러분들의축복기쁨이될것을진심으로바랍니다私たちの信じている主は우리들이믿고있는주님은どんな問題よりも大きなお方である어떤문제보다크신분이십니다あなたの持っているどんな問題よりもはるかに超えて大いなるお方である당신이가지고있는문제보다훨씬크신분이십니다これは事実であって真理です사실이며진실입니다今週も私たちが이번주한주도喜びの人生と導かれることを心から願います기쁨의삶으로나아가기를진심으로바랍니다今皆様を支配しようとする恐れと不安を今締め出します지금이시간여러분들을지배하고있는모든불안과두려움을예수이름으로쫓아냅니다先週1週間何を黙想して生きていましたか지난한주무엇을묵상했습니까何を思い煩って生きていましたか무엇을염려했습니까否定的な思い全部締め出します그모든부정적인생각들을쫓아냅니다そして今主を見上げるこの信仰で私たちが満ち溢れることを心から願う그리고지금이시간주님을바라보는그믿음으로우리가충만해지기원합니다それこそが그것이야말로사탄이勝利できる方法です사탄에게승리할수있는방법입니다喜びの中に기쁨가운데사탄は働くことできないです사탄은들어올수없습니다사탄はいつも사탄은언제나あなたに不安を与えます당신에게불안을줍니다不信仰を与えます불신앙을줍니다ダメだという思いを与えます안된다는생각을できないという思いを与えます할수없다는생각을もうこれ以上無理だと사탄は伝えます이제더이상어떻게할수없다고말합니다しかし今その思いを完全にイエスの皆に締め出します모든생각을이시간예수의이름으로쫓아냅니다主によって与えられた喜びは誰も私の力を奪い取ることができない주님께서허락하신모든그기쁨은어떤것도우리를지배할수없습니다私たちが우리가見上げないこと바라볼지못합니다それが問題です그것이문제입니다今日も一度主を見上げます오늘다시한번우리가주님을바라봅니다기도하겠습니다